ミッションを選んでください。武器を選んでください。ウィングダイバーは2つまで装備することができます。武器を選んでください。ウィングダイバーは2つまで。ミッションを選んでください。難易度を選んでください。出撃します。精鋭部隊が来やがった。敵の新型だ。慎重に行け。背中を守ってやるよ。絶対死ぬな。期待しておけ。
選んでください。武器を選んでください。ミッションを選んでください。難易度を選んでください。出撃します。俺の場合だ。こちらゾーン1敵接近。ゾーン2だ。こちらもこのゾーン3敵が来た。ゾーン4こっちはまだだ。ここが最終防衛戦だ。突破されれば市街地は壊滅する。敵がどれほど大軍だろうと食い止めねばならない。我々の後ろには守るべき人々がいるのだから。宇宙人と戦術爆撃機ゾーン2に接近。空爆が始まる。うかつに動くなよ。前に出過ぎるなよ。攻撃機ゾーン2の上空に到達。空爆開始。敵はどっちだ。攻撃成功です。地上部隊空爆を逃れた敵を破壊しろ。こちらスカウトゾーン3に敵が接近中。ゾーン3への空爆を開始。こちらスカウト6ゾーン1に大部隊が接近。ゾーン1への空爆が開始されました。再び空爆が始まります。こちらスカウトシールドベアラーだ。空爆をものともしていない。ヘクトルの周囲にシールドベアラーを確認。厳しい相手だ。防御スクリーンがある以上遠距離からの攻撃は無意味だ。危険だが前進するしかない。タンク前進して敵の注意を引け。防御スクリーンに近づくんだ。歩兵部隊タンクに続いて進め。歩兵部隊タンクが持ちこたえている間に前進。防御スクリーンを突破しろ。
外生物多数。ゾーン2に再度の空爆が始まります。ゾーン2、空爆が来るぞ。リーダーがいないのか。あなたに従います。あんたが隊長だ。あんたが隊長だ。指揮下に入ります。あなたに従います。敵を殲滅させていきます。見ろ、敵が吹っ飛ぶぞ。こちらスカウト、ゾーン4に敵が接近中。ゾーン4へ空爆開始。こちらスカウト、ゾーン5に敵の大部隊、すごい数です。上空に敵の飛行ドローン、その数数百。なんてこ飛行ドローンの一部がゾーン2に向かっています。こちらゾーン1、敵の飛行ドローンに攻撃されている。装填してる。今度は空から来るぞ。このままじゃ全滅だ。地上と空の両方から攻撃されている。持ちこたえるのは無理だ。こちらゾーン4、敵が多すぎる。空軍の支援が必要だ。ゾーン4、なんとか持ちこたえろ。飛行ドローンの攻撃は苛烈。持ちこたえられません。ファイターが飛行ドローンと交戦中。飛行ドローンの数が多すぎる。爆撃機は飛行ドローンから逃れるために作戦エリアを離脱。攻撃機、砲兵も作戦エリアを離れます。支援がなければ地上部隊が持たないぞ。飛行部隊に援護を要請しろ。空軍から通信。制圧攻撃機アルテミスの編隊が作戦エリアに突入するようです。バカな。飛行ドローンの餌食になるぞ。飛行部隊が到着しました。飛行部隊、戦闘開始だ。アルテミス、飛行ドローンの攻撃を受けています。
ルテミス、作戦エリアに到達。空爆が始まります。どうしてしまう。こちら防衛、作戦エリアに戻る。ホエール危険だ。飛行ドローンの攻撃を受けるぞ。危険は承知している。だが地上部隊を見捨てるわけにはいかない。武器を選んでください。ウィングダイバーは2つまで装備することができます。武器を選んでください。ウィングダイバーは2つまで装備することができます。武器を選んでください。ウィングダイバーは2つまで装備することができます。ミッションを選んでください。武器を選んでください。ウィングダイバーは2つまで装備することができます。
ミッションを選んでください。難易度へ出撃します。巨大生物の出現データを分析した結果、このエリアに巨大生物の女王がいることが分かった。おそらくこの穴は地下深くまで続いており、最深部に女王がいるはずだ。女王を倒さない限り巨大生物は増殖を続け、やがてこの地区を埋め尽くすだろう。何としても女王を倒さねばならない。各員の奮闘を期待する。武器を選んでください。ウィングダイバーは2つまで。武器を選んでください。ウィングダイバーは2つまで装備することができます。ミッションを選んでください。難易度へ出撃します。巨大生物の出現データを分析した結果、このエリアに巨大生物の女王がいることが分かった。おそらくこの穴は地下深くまで続いており、最深部に女王がいるはずだ。女王を倒さない限り巨大生物は増殖を続け、やがてこの地区を埋め尽くすだろう。何としても女王を倒さねばならない。各員の奮闘を期待する。
ストームチームついてきてください。まだ捕捉されていないようです。ネタコを起こさないようにだ。努力はする。敵を発見。戦闘を開始します。やりました。敵を確認しました。憧れてた。いいものじゃないな。あなたに従います。この縦穴から地下への突入を開始する。レンジャーチームとストームチームは付近の敵を殲滅。後続部隊のために縦穴を確保せよ。ストームチーム、下に降りるぞ。俺がやってやる。その余裕で。なかなか死にやがらない。何のボタッと捨てないで引き金を引け。
マガジンはどこだ。うわ左だ。敵が近づいているようです。縦穴の下に多数の巨大生物がいるようだ。慎重に行け。
ミッションを選んでください。